ご機嫌いかがでございましょうか。2022年11月19日土曜日、日本時間午前11時になりました。デモクラ TV 本会議、今週も、スタートでございますが、今日の司会は私川崎隆之がお送りいたします。もう相変わらず世界が動いておりますね。今日もですね、直前になってまたいろいろ新しい内容が入ってきたりしましたので、予告していたものとですね少し変わりますが、どうぞゆっくりご覧いただきたいと思います。それでは今日ご出演の皆さんをご紹介いたしましょう。まず最初が、ジャーナリズム研究家で元共同通信編集局次長の丸山茂武さん、おはようございます。よろしくお願いします。よろしくなってきてね、今日は天気もいいので、はい、皆さんぜひ聞いていただきたいと思います。続きまして、生物多様性 NGO 拳銃の会の坂田雅子さんです。おはようございます。よろしくお願いします。今日はちょっと初っ端から家徳浜の話をしっかりしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、こちらが、グッドバンカー執行役員で投資環境専門家の田淵英一郎さんです。おはようございます。おはようございます。田淵英一郎と申します。初めてですがよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。資産運用関係の仕事を45年やっておりまして、今株式会社グッドバンカーで調査の仕事をやっております。はい、よろしくお願いいたします。そして、共和党物差しの、須藤信彦さんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう世界が動いておりますので、今日は須藤さんにまた、どんどん喋っていただくことになると思います。はい、よろしくお願いします。はい、というわけでございまして、それではですねここでいつものメールでございます。まずこちら、はい、お花でございます。はい、こちら、いつもありがとうございます。石川県能美市の奥田さんからです。赤い実を咲かせます。南天ですね。南を転じると申します。もう今本当に日本中にこの咲かせたいというか実らせたいのがこの南天でございます。南を転じてほしい。この真っ赤なね、この時期にこう見るとすごくこう、ね、気持ちがこうあったかくなるという感じでございます。いつもありがとうございます。はい、それから、はい、いきます。はい、こちら久留米のバサロヨカさんから時事川柳をいただいておりますが、もう今日はねもういつもね 1,2,3,4,5,6 とか7つぐらいこう送っていただくんですが、今日はもうこれ一択。ガラッパチやっと気がつく支持者たち、何のことだと思いますか。品のないトランプの独演に嫌気の共和党の支持者というアメリカでございますね。さすがにアメリカの共和党、トランプの登場で、出てきたはいいんだけど、なんか内部が割れましたね。トランプと非トランプという感じで、どういうふうなことになるんでしょうか。これも今日もまたこういう話も出るかと思います。さあ、それでは今日、取り扱います、話題、ご紹介いたしましょう。今日はこういうふうな感じになっております。いつもより1本、ね、少ないなと思われるかもしれませんが、まず最初番外編が参ります。家徳浜の破壊始まる。家徳浜、奄美大島、そうですね、ですね、はい、はい、の家徳浜、こちらの破壊が始まった。坂田雅子さんに、詳しくご説明いただきたいと思います。そして激動のウクライナ情勢、今週 もう朝一番のニュースでびっくりしたという状況がありました。で2番目、アメリカの今後と米中関係。3番目が、防衛費倍増は増税でという。防衛費ねえ、いいんでしょうか。みんな嫌がることをですね、政府はやるんでございます、いつも。そして、毎回必ず扱っております原子力関係。これでいいのか、原子力規制委員会、根本的な話でございます。今日は、この5本で、お送りしたいと思うわけでございます。ということでございまして、今日はですねこのあと家徳浜の話題で実際に奄美大島とですね、はい、はい、つないで、はい、電話をつなぎまして、はい、電話でつないで、お送りいたしますので、はい、このあと、1分ほどお知らせをお送りしまして、いよいよ本編に入りたいと思います。ではお知らせ。火消しとして生きる人のライフスタイルレディオ、レディオ火消しライブ始まります。1時間生放送でお付き合いください。それが破られちゃったんですよ
それはいとも簡単にトランプシリアの。そうです。あの時はこうびっくりして何がどうなってなんでみんながこうびっくりするのかっていうのはこれってことですね。そうです。だから日本ではなんかね、そこは改正法規上のね、問題はねほとんど話題にならなくて、だけどでその流れですいませんメール次の流れって流れてないけどいいですか、すいません時間短いですね。1時間しゃべるそうもあっという間だからもう、あの次回も楽しみに見てください。どうもありがとうございました。どうも。毎週土曜日午前11時からお送りしておりますデモクラ TV 本会議。それでは、最初の話題でございます。この番組でも繰り返しお伝えしております奄美大島加徳浜の基礎工事がなんと始まってしまいましたんですね。坂田雅人さんに、詳しくお話を伺いたいと思います。坂田さん、はい、おはようございます。はい、よろしくお願いします。ですね、あの加徳浜のことは以前もちょっと、はい、あのこの番組でお話しさせていただいたんですけれども、あのよくわからない、まだ初めて聞くという人もいるので、うん、あの現地の人にちょっとねどういうところかっていうこととか今 あの現状はお話ししてもらいたいと思うんですけど、あの今ね基礎工事ではなくて重機の搬入が、重機の搬入、はい、でも砂浜でねもう生き物だらけで絶滅危惧種だらけなので、しかも重機が入る入り口は、その金子川っていうあのスジエビの新種が見つかったところなんですね、はい、そこをあの重機を通すための工事に着工しようというふうなことを、あの県が10月27日に、通告なくやってくる。通告なしで。もちろんそうですね。そういう形で、まあ、強引なやり方とかっていうことでは人権の問題にもつながるようなことが起きてるっていうことがあるので、はい、まずあの現地の、武久美さんと、ジョン・マーク高木さんがあの住民でいらっしゃるんですね。でずっとこれをなんとかあの2月以降いろんなことが起きてるんですけど、まあ、あの彼らが中心になって頑張って、なかなか県もそこまでは強引に行けないのを今後どうなるのかっていう状態なんですね。なのでまずあの武久美さんにお話ししていただこうと思います。武さん大丈夫ですか。はい、ちょっとではあの家督のことを全く知らない方もいるので、あの大丈夫ですか。雑音が入っちゃってますね。ちょっとね、ごめんなさい、ちょっとごめんなさいね、電波のノイズがね、ノイズが入ってましたね、ますので、ちょっと今位置をね、はい、スピーカーフォンになってる、スピーカーフォンになってます、なってますよ、ちょっとスピーカーフォンしてる、あ、消えちゃったんですね。ごめんなさい。はい、聞こえます。はい、OK ですか。ちょっとダメな、ハウルですね。はい、はい、大丈夫でしょうか。すいません。それではですね、あの、まあ、まずその加徳浜がなぜそこまで重要なのかっていうところからあのお話ししていただいていいですか。はい、じゃあ、ジョン・マーク高木と一緒にあのお話しさせていただきたいと思います。まず加徳浜は奄美でも日本でもっていうほど、人工物で囲まれていない、砂浜があって、あの流れてくる加徳川にも砂防ダムが一つもないっていうとてもユニークな場所ですね。で、ここをコンクリートで固められていないってことから生物もいろいろいてですね、砂浜がその自然のサイクルで巡っているっていう場所になっています。うんうん、あ、こんにちは、どうも、ジョン・マークと申します。はい、ですか。はい、お願いします。そうですね、まあ、私もその初めてこの奄美大島に初めて来た時、2010年に来たのはあのその時ちょうどあのパリに住んでて3年間ぐらい住んでて、また次日本に住む時は本当にまだちょっと自然が残ってて自然が壊されていってないところに住みたいと思って、そのGoogle Earthでいろいろ探してたらその加徳浜っていうのが
見つかって、うん、で唯一そのやっぱり Google Earth で見ても日本の中で湾になってるところで港がないとか護岸ができてないとかちっちゃい集落があってそこに自然な川が流れて、護岸もないっていうのが絶対ないから、うん、これはちょっと日本にこんなところはまだ残ってるのはものすごい珍しいことだから、そのパリからすぐに、10日後にちょっと見に行ったんですよね、奄美大島行って、うん。それで感動して、まあ、それだけ本当貴重な場所と思いますね、日本の中で。そうですね。写真が出るといいんですけれども、出ないですかね、まだ。すいません。どの写真を？後から送ってくれた綺麗な写真が、じゃあ、私が送った写真で、砂浜上から写している河口と両方、もうちょっと後ですね。ここもそうですね。こんなとこなんですね。はい。これですね。今、彼らがお話してくれたように、あれ、川と海が並行して流れてるんですね。で、これはなぜこういうことが起きるのかっていうと、かつては日本の川みんなこうだったんです。護岸も砂防ダムも一つもない、森から流れてくる川が海と合流する。で、砂をたくさん運んでくれるので、この前私が実は11月の頭行ってたんですけど、川まっすぐ流れてるんですね。川まっすぐの写真もあると思うんですが、なかったですか？ないかもしれない。実は、季節ごとでああいうふうに流れを変えるんですね。うん、で、これ川ですね。はい、うん、なので子供たちとか、人々は川でも遊べるし、海でも遊べて、で、さっきの、もう一回、こちら見ると、海があって、砂浜があって、川があって、またその後ろに砂浜がある、はい。で、大量の砂をこの川が運び込んでくれるんですね。で、非常に、こういう自然水流って言いますけれども、こういう状態が残ってるっていうのはもう日本がないです。川の部分は淡水なんですか？淡水なんです。でもみんな海で遊んで、砂浜があって川で体きれいにしてるって、そうですよね。川で、子供たちは川で遊ぶってよく言ってましたね、ジョン・マークが。うん、ね。うん、ね、で、海で泳いだ後に川で水浴びして塩流して帰れるっていう、うんうん、そうね、すごい天然のシャワーで、そうなんです。やっぱりその親に対してもその、うん、川はとてもその、うん、静かなところね、このラグーンみたいな感じで、うん、安心して子供は遊ばせる。そうなんですよね、うん、全然危なくないんですね、うんうん、でこれは奄美大島ではもうここしか残ってないです。で、日本全国、皆さん海に行けば砂浜がもう消えてしまっていて、護岸コンクリートがあって、テトラポットがあってっていう海しかもう私たちは目にすることができないので、こういう、もう、その、川とか海そのものが生きてる場っていうんですかね。こういうところは、まあ、ここと、それから、西表の月ヶ浜の2カ所ぐらいしかもう存在しない。で、ここの、にコンクリート護岸をしようという話です。ではちょっと簡単にその護岸のことと今の状況を話してもらえますか。はい、じゃあどうますか。まあ、その今の護岸工事のその計画が180m の護岸をこの浜のど真ん中に、作ろうってしてるんですけど、その一番のやっぱりそれの問題っていうのは、一回2014年にその大きな浸食が起こった後に、まあ、緊急性みたいのがあって、その時に出た計画だけど、うん、それからもう8年も経って、一回も浸食が起こってなくてね、この、どんなに大きい台風が来ても、どんなに大きい波が、高潮が来ても、浸食が起こらない状態、いい地形になってるので、そのバランスが取れた地形、ね、うん、それで浸食が全く起こらないところには、もう緊急性がないのに、うん、その2014年15年に出た計画をそのまま続けようとしているところがまず一番おかしいところがね、うん、やっぱりその入札して予算が出たら絶対もうやめないというところがね、うん、見直さないというところが止まらない大きな問題でね、うん、で2014年なぜ大きく浸食されたかっていうと、曲がる川をまっすぐにしようとして砂を取っちゃったんですよね。
そうですね、だから、うん、結構その行政の方は台風で侵食されましたって、うん、言い続けるんですけど、嘘ですよね。でもやっぱりその責任を取らないですよね、その、うん、町がやってた工事とかもあるので、うん、河川 の工事とか、その砂を動かしたりとか勝手にしてて、で、それでやっぱりものすごく大きな影響が出るんですよね。その川がやっぱり横に蛇行していくということによって、その砂の循環が起こるので、で、冬の間に、その、なんていうの、台風シーズンの間に、減った砂が、河口に、うん、溜まった砂がまた海の方に、うん、戻ってきて、それをまた浜を広げてくれる、うん、長くしてくれる。で、そのやっぱり砂の循環を止めると、次の台風シーズンに入った時は、縮んだままの浜で台風が来ると、うん、砂丘が侵食、される恐れが出てくる。で、全くそれが、2014年に、起こったんだけど、それについては、全く、なぜ侵食がその時だけ起こったのかという理由は、行政は全く興味ないですね。もう作る一点張りなんですね。で、今ちょっと去年私が行った時に工事を着工しようとして、で、できなくて、で、今回また10月27日に、強行しようとしているって、その状況について教えてもらっていいですかね。はい、そうですね、その先ほど言った侵食の原因が追及されてないまま工事が強行されようとして、実は9月の末にも一度あって、あ、そうですね、そうでしたね、で、うん、2回目予告なしっていう、うん、そう、予告なしに、県職員、町の職員も合わせて、約50名ぐらい、うん、ちょっとそうですね、写真があると思うんですけどね。はい、50名ぐらい、はい、なんて言えばいいのかな。私はその、パールハーバースタイルで攻撃してきたんで、いつも言うんだけど、襲ってきた。軍隊みたいな。なぜかというとですね、この、普通だったら、その、まず車で集落の前に通って、駐車場に止めに行くんですよね、行政側は。うん、で、それでやっぱりそっちで、待ってる人たちはね、集落の人とか、その工事を止めたい人たちは、やっぱり、簡単に言うと、見えないところから、いきなり50名やってきたっていう感じで、うん、ちょうどね、やってきたところの写真があるんですけどね、あ、これですか。これがね、砂浜に行く道なんですよね、はい、ここを塞い、なんか変なパネルを持ってですね、塞いじゃおうっていうことを前にも、ね、で、いきなりこのでっかい、これな、でっかいのがやってきた、重機が。そうですね、ここに50人行政が、うん、ミリタリーフォーメーションっていってね、この歩き方がそのミリタリーっぽい感じの歩き方で、ミリタリーっぽいフォーメーションで隠れてたって気づかれない、なんかどっかにいる、そうですね、だからそこの隠れてたって渓谷の方から聞いたんですけど、歩いてきたんですよ、車を止めて、うん、そしたらもう車も、目の前にまず駐車場でだから止めなくて、うん、渓谷からいきなり現れたんですね、うん、その時に女性2人しかいなかったもので、うん、それでその気づいた時はもう50人やってきたっていう状況、はい、そうで、いきなりバリケードで、そこを閉じて、で、私たちが来た時もうまくこっちはバリケードで刑事に入れるような感じで出してくれなかったんですよね、そこの、うん、で、それもそのこういう道場でそれをされて、多分違法と思うんですけどね、そういうことは、はい、道でそういうことをやるのは、で、それでその時にこの重機が入れられてね、その河口の方に、うん、ちょっとした隙にね、ガッと入れられたんですよね。うん。ですね。なんか。で、やっぱりまたその、そうですね。で、やっぱりそれ精神的なダメージはみんな大きいと思うよね。ここで女性が一人、倒れて、怪我して、そうなんですよ。で、その時も、2週間ほどの怪我で、
そうですね、全治2週間という診断が、結構、そうですね、結構そうね、やっぱりその行動がひどかったですね、うん、この倒れてる時に私来たんですけど、はい、でその時は女性が倒れてる時ですね、うん、でその時立ってる男たちが、うん、一人もあの手伝いに助けを起こそうとしない、その足元で倒れてるけど、うん、まあ、向こうの行動はですね、触らないでください、あなた最初からここに落ちてましたよねみたいな感じで、うん、ただすっごいもうまあ、これは本当まあ、その女性としてはゴミ扱いされたという感じでね、本当自分の人権が無視されたということで、そうですよね、でしかもなんか胸をグッと押されて、私もその方に会ったんですけど、でここの胸と脇のところって、はい、ものすごく強烈な力でこう押されると、ここってやっぱリンパあるからめちゃくちゃ痛いんですよね、うん、で非常に腕が上がらない状態だったっていうふうに彼女から聞きましたね。でやっぱりそういう県の職員がやっぱ暴力を辞さないで、こちらが警察を呼ばなきゃいけないっていうね、状態になって、で、まあ、被害届を出すっていうふうになったんですね、うん、でまあ、その後、被害届を出したせいかどうかわからないけど、まあ、大きな行動にはその日からピタッと止まってる状態ですよね。でもただ監視カメラとかつけられたりして抗議したんですよね。はい、うん、その辺について今固定の監視カメラが3つあって、うん、はい、あと一応毎週張り紙掲示されるんですけど、今週の工事内容っていうのが、はい、毎週毎週同じ内容でまた来週またいつやってくるかわからないっていう状況の中、うん、過ごしているっていう感じですね、我々の私たちは。うん、だから、まあ、そういうことになるとやっぱり向こうもよし今日工事やります、今週全部工事やりますって言ってくるんですけど、まあ その状況の中で生きてると仕事もできないですよね。そうですよね、うんうん、いつ来るかわからない、だから、うん、だから、まあ、まあ、例えば今ウクライナで戦争をやってますけど、そのロシアの方もその攻撃しない日は教えるじゃないですか、この3日間の間に攻撃しないからその間に逃げてくださいとかねそれちょっと鹿児島県にも言ってもらいたいですよね3日間は行かないからとか、うん、そしたらその間仕事できる、そうなんですね、まあ、仕事だけじゃなくてね、まあ、うん、他にもね、心が安らがないよね、っていうこともあるんですよね、うん、私はやっぱりそういうそうですね、年取ったその親戚親とかに会いに行ったりとかですね、うん、そういう、うん、本当にやらないといけないこともあるんですよね。そうですね、うん、待ってる間の精神的なダメージっていうのも大きいかなって。そうです、いつ来るか分かんないっていうと離れることができない、で、まあ、必ずね誰かがゲートの前にいるようにはその支援の方も含めてそういう体制を取っておられるんですけど、それってかなり大変なことなんですね。で、もう一つ、時間があれなんで、そういう状況の中で一方で、その、地域の住民の分断っていうことも、もう、これが結構深刻だと思うんですね。で、土建屋さんとかやっぱりいらっしゃるわけですよ。で、ちょっと、立て看板の写真があったと思うんですけど、ここ最近、はい、これちょこっとだけ、これはいろんな地域で起きる問題なんですね。家督出生者は皆護岸賛成ですとか、あと他のも、家督の自然海山川動植物は護岸感染を待っているとか、ちょっと意味不明なんですが、反対活動家は出ていけっていう。で、こういうその、地元の、まあ実際工事を請け負う業者の方を中心にして、まあ、本当はみんな反対でも、例えばそういう世代って今、50代から70代ぐらいが中心で、集落の中心を担っている人たちが、その土建屋さんで、で、奄美ってもう土建島みたいに言ってもいいぐらい、それで生きてきたっていうところがあるので、まあ、東京にいるとすごい自然豊かなところと思うんですけど、で、そういう状況になるとですね、やっぱり本当は反対でも、おばあちゃんたちは、反対って言えなくなる、いろいろ世話してもらわなきゃいけない、何かこう、ね、歯向かうのはまずいっていう、そういうプレッシャーもあって、で、まあ、それを跳ねのけて、彼らは移住者ですから、
移住者も住民なんですけど、はい、移住者はよそ者っていうねまあものすごい論理なんですけど、そういうことでああいうその県からだけじゃなくて内側からもプレッシャー、実際暴力行為もまたここでも、あの前回報告させていただきましたけれども、まあ、土建屋さんの住民たちがですね、あの釜持って支援の女性を脅すとか、まあ、そういうこともその本来であればそのああいう美しい風景の中で静かなあの暮らしの中でそういうことが持ち込まれてしまう。でもちろんその推進の住民の方も問題なんですけれども、やっぱりそれはきっちりと両方の意見を聞いて説明をしない町とか県の責任が非常に大きいと思うんですね。であれですよね、あの瀬戸内町というところに家督はあるんですけど、瀬戸内町の町長はあの、私も YouTube で見た、あの録画で見たんですけれども、町議会の中で推進の人の話は聞くけど反対派とは話をしないって、その議員が住民の意見は聞かないのかって言ったら聞きますよ推進の人のはっていうことをおっしゃってて、ちょっと唖然としたんですけれどもね、それに対しては皆さんどうなんですか瀬戸内町の責任、結構あの周りの町民もの方も驚いてるとは、それに対してはもう本当驚きを隠せないと思うんですけど、それって町長が自ら私はあの土建屋さんの味方ですってあのなぜなら票をもらってるからって言ってるようなもんですよねそうですね、まあ、そうだったとしても、それってね、それって発言だ、まあ、多分あの東京とかの方には、あの理解できないと思うぐらいな、あのここはあの恐怖がありますこの口を、閉じとかないといけないという恐怖がやっぱり、あのすごいですね、まあ、例えば、あの簡単に言うと、あのこの間あの浜でサーファーと会いましたんですけど、でサーファーとちょっと話してたら、あなたがやってる活動はとても応援してるけど、すいませんって、私たちは本当ねもう何もできないですからって、この、ここに住んでる限りは、あので特に私は何て言うのかね、その、よそからあのもともと来てるから、もっとあの、そう声を上げれないって言ってました。奄美に住んでる以上は、それはなぜかというとね、やっぱり、あのみんな、まあ、土建屋さんで働いてる方がやっぱりすごく多くて、あの必ず友達とか親戚とかが、そうなってしまうから、商売やってたらそれで、潰されてしまう、あのお客さんが減ったりとか来なくなったりとか、あからさまに影響が出るんですよね。でもまあ、それ潰れた店もありますよ。そう、それって奄美はすごく分かりやすく出ちゃってると思うんですけど、まあ東京も、っていうか、国自体が、寺田さんとかみんな、今日も話になると思いますけど、同じ構造ですよね。はい。それとですね、今映していただいているのは。そのね、はい、じゃあ。公安っていうのは、あれですか、何のために、どういう計画でっていうのはちょっと聞きたいんだけど。じゃあ、ちょっと説明してもらっていいですか。護岸は何のためになのかという質問が出てます。まあ、もともと護岸は、生命と財産を守るためって言われてるんですけど。みんな笑ってますけど。いや、例えばね。そう、でもその、やっぱりその、生命と財産を守るって言い続ける前に、その、まずこういうものを作ると、どういう影響があるか、環境影響調査をまずやらないといけないと思うんだけども、それも、全くやってないんですよね、県は。環境影響調査もやってないし、やっぱりその護岸を作ることによって危険になってしまうというのもね、その浜が反対にその、なんていうのかね、防災を被害を、そうですね、被害がその護岸のせいで起こるということとかね、例えば護岸作ると必ず砂が減って波が護岸に当たるようになった時に火が飛んだりとかして、集落に砂やしぶきや、そしたらそれでまた集落が要望が出て、どうにかしてくださいといった時に、次はテトラを入れ出すね。で、それはもう日本中ある風景で、この一緒の失敗を
何千回も繰り返して、でここでまたそれを始めてそれをまたやるみたいな感じでやってるんですよね。世界遺産なんですけどね、まあ、こんな風に普通になってしまう。偉そうな言葉を使って生命と財産、生命と財産って言えば、まあ、それで結局住民を騙すっていうか、やっぱり生命と財産っていう言葉を使うとですね、みんな黙ってしまうんですよね、うん、あなたが責任取るんですかって、もし被害が起こった時っていうのが必ずそれがもう行政が言ってくる言葉ですね、うん、今ね、この南の島はずっといろんなところで軍事化が進んでますよね。でこの浜のそばにもなんか自衛隊の文献隊かなんかあるんですか。はい、それのと関係あるんですかね。自衛隊が関係あるかって、もともとはその関係ないと思うんですけど、で最初はそういう話はね、ここが湾になってるからここで港を作るとかそういう話はあったかもしれないんだけど、でも本当ここが一番しやすい場所ではないんだよね。例えば港を作るのはもう一応コニアというところがもう決まってしまったんですけど、で1946年にそのアメリカがこっち奄美に来た時にそのリポートを書いてるんですよ。ここに港を作るのは、ミリタリーの港を作るのは一番やりやすいところはコニアと言ってるんですよ。なぜかというと自然に港になってるからですね、そこで避難できるから船が、そうで今問題はその家督の場合は全部世界自然遺産の環境地帯に入ってしまってるんですよ。この湾も全て石湖まで入って、石湖までですね、隣の集落石湖まで、石湖は入ってないんですけど、だからこういうところで工事やっぱりするのは一番、やりにくいですね。そうですね。その間近の方に自衛隊の、なんだっけ、そう、まあ、そこに自衛隊 の弾薬庫が山の上に渓谷の奥の方にできてるんですけど、です、ね、うん、でそこをアクセスする方向場所っていうのはね、港海からっていうと、まあ、近いところといえばその家督湾だけじゃなくて石湖の方に伊豆湾っていうところ、もっと大きな湾があるんですけど、周りに何個かあって、まあ、家督がそれ、まあ、家督は訓練のためにはね、多分いい場所とは思うけどね、その戦車が浜に登ってくるためにすごくいい場所だろうけど、まあ、ただそこには集落があるから難しいと思うね。やっぱりそういうのは無人島とかで訓練やってますよね。今は奄美の隣の徳之島とかでも今訓練やってますけど、はい、場所を分かっていただきたいかな、はい、むしろ自衛隊の人たちは環境教育を全く受けていないので、はい、結構なスピードで走って奄美のクロウサギを引き殺すというだからちょっと現地の奄美野生生物保護センターの環境省の方に言ったんですけれども、その自衛隊にね、やっぱちゃんと環境教育をやってくれと、でそういう問題はあるんですけれども、彼が先ほど説明したようにこの護岸工事については、まあ、あくまでその防災と、そしてそのまあ土建工事をしたいっていう、かつてああいうアダンの森をくぐって砂浜に出るっていう、でちょっと上流に行くとこのような美しい滝があって、これ今もあるわけですね。これ家督川のちょっと先ほど映ってた、ところよりも上流になるんですけれどもね。でこういう川が、まあ、全部変えられてしまう、そうすると必ず自然化、生命財産かみたいな議論に無理やり持っていこうとするんですね。でもその、東北の震災で分かったように、その長大あるいは巨大な護岸が果たして、あるいはまっすぐな川は津波が遡っていったわけですよね。で今はむしろコンクリートだとかなり強い衝撃で波が高くなりますよね。でも砂浜ってやっぱりものすごく穏やかに、その強い波が来てもクッションになってくれるっていう、むしろ危険だよっていうところを、まあ、彼らは一生懸命県の職員とかその推進のね住民の方に話すんですけど、もうねもはやね
コンクリート信仰としか言えない、はい、とにかくコンクリートになると安心なん安全なんだっていう、そこをその突き崩すことの難しさといいますか、でもあの時代の流れとしてはもうむしろコンクリートっていうのは意外に弱くって、はい、で砂は全部持っていくからその元の海岸に戻していこうっていうことがもう世界中で起こってるんですね。一回護岸したところをもう一回潰して砂浜再生するとか、あのそういう事例がたくさんあるにもかかわらず、まあ、なかなか、現状が変わらない。でこれは奄美大島の問題だけじゃないとは思いますよね、まあ、すっかりあんな風になっちゃったんですね。あの小湊というところなんですけど、左側がかつての海ですね、はい、で右側が今もう日本中どこにでもある海なんですけど、奄美中ああなっちゃってるんですね。全て海岸線が変わるということは生き物たちがまあどうなるのかっていうことですよね。でその辺もでも時間があれですかね、はい、じゃあちょっと時間がなくなってしまったので、あの本当は生物の話もしたいんですけれども、はい、天然記念物のオカヤドカリとか、それから琉球アイは絶滅危惧種、もうカニ貝に至ってはあのどれだけ絶滅危惧種がいるかわからないというところなんですね、うん、で、あのここを守るために彼らがあの今一生懸命クラウドファンディング、はい、あの本当生活もあのそれからまあ精神面も犠牲にして毎日いつ来るかわからないということで、まあ、守ってくれてるわけですね。で、もっとこれ知らない人がなかなかこっちでは取り上げられないので、あの知らない人たちに広めていこうということで、シンポジウムとかさまざまな宣伝物を作るっていうことをあのクラウドファンディングで今やろうとして、つい先日始まったばっかりですよね。はい、そうですね、はい、クラウドファンディングの本文の中にもいろいろな情報を、うん、はい、そうですね、詰め込んでおりますので、はい、ぜひそこをご覧になっていただけるだけでも あのありがたいな、はい、知ってもらうだけでもいい、ありがたいですね、はい、はい、はい、まあ、支援できなくてもその発信してもらえれば、支援してもらえばその、はい、その話が広がるから、うん、なので、3000からあの、ずっと大きくまでもなるべくたくさんのがいいんですけれどもでもあのお金がない人もそれをシェアしてくれたり、あとそこに書かれたことをしっかり読んで何が起きているのかっていうことを知っていただくだけでもね、本当にあの重要なことなので、非常にクラウドファンディングはこう広めるためにもいいなと思って私も読んでたんです、はい、ということで、またあのいろんな機会にあの家族これからもちょっとねあの完成が2023年って向こうは言ってるんですね。2023年来年、来年です、絶対無理です毎年来年ってなってます、毎年伸び伸びになってます。でもこれは のある意味時間を一生懸命稼いでこちらもあの反対を続けることで伸び伸びにしながら、その間にやっぱり世の中が変わっていくのをね、あのなんとか、まあ、そうですね、うん、やっぱりその私はそのやっぱり隠れクリスチャンがね、この明治時代に入ってから隠れなくてよくなったってことなんか比べれると思うね、そのやっぱりあの今そのあの国連が作った去年 の、うん、あの新しいその法律があるじゃないですか、あの、なんだったっけ、あの環境人権あの保護者を、はいあのはい、国がサポートしてないといけないという、うん、そうですね、人権の法律ができた、うん、はい、はい、できましたね。それは日本は棄権したんですよね。うん、はい、そうですね。残念なことに。うん。まあでも。やっぱりそれを家族でアピールすることもあります。そうですね。うん。だから家族からやっぱり日本の海岸のに関する行政が大きく変わっていくっていうことを目指して、まあ、頑張りたいと思います。はい。はい。はい。ありがとうございました。どうも。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。はい。工事が起きたらまたすぐに行きます。はい。はい。はい。どうもありがとうございます。はい。ありがとうございました。ということでございまして、すいません、時間。いえいえ。須藤さん、いかがですか？いや、何がいかがですかね。いや今お話いや昔からはね、もう本当になんかあのタイムマシンで昔に戻ったような話で、うんですね、まあ、ずっと繰り返してるんでしょうね。結局何にも反省してないですか。反省してないし、やっぱり悲惨なのはもう日本がこんなことをやってる状況ないんですよ。だからもうやらないことはやらないということでね、あのしっかりやらなきゃいけないのに、まだまだ漁港を作ろうとかね、そういうことで、ね、
やるわけだから、うん、ちょっとその辺根本的にその日本はこれからどうやって生きていくんですかということをね決めないといけないんですよね。だからこれなんていうかな、末端の方はねこうやってなんていうか20年前30年前に決められた方針に従ってようやく今頃末端の方がこういうことを一生懸命やってるわけですよね。だからその根本のところを変えないとね、もう根本の方はさっき坂田さんがおっしゃったようにもう護岸を崩してね普通の海浜に戻そうと。で横浜なんかも全体 の, なんかその 8% ぐらいしか砂がないんですけど、それももう要するに半分ぐらい戻そうとかね、それぐらいのところまで今一生懸命やろうとしてるわけですから、まあそういうのをどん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 しっかりやらなきゃいけないと。でこれまた地方行政の問題でもあるんですよね。地方はもう全くそういう関係なくですね、まあ、古いやり方を今でもやろうとしてるわけですから、だからそこのところ根本的に日本はこれからどうやって生きていくんですかということを考えないと、まあ、いけない時代なんでしょうね。でさらにこれ一つも気がついたのがこの実際 の, その地場産業と実際にその力を持ってるその経済地元でこれのズレが結局この状況を生んでる。この辺あたりは田口さんに伺いたいところなんですが、結局この奄美大島というこの島全体が例えば観光にしろその生物の多様性にしろいろんなその、経済的な可能性を持っていながら実際にそれが生かされずに、まあ、国からいろんな助成金が来たりとかいろいろそういうこともあるんでしょうけども、作っては壊しのこの土木、ここのところが一番その島の経済の核になってるっていう、これ多分これ奄美大島に限らずこれ日本中の島とかあちこちで起きてることだと思うんですが、この辺どうぐらい、まあ昭和から繰り返されてる構造的な問題だと思うんです。特に沖縄県鹿児島、はい、やっぱりそういう一番地元の歴史自然があるところにやっぱそのお金が入ってきて自然環境とか予算を使うことやることが目的になってるっていうことで繰り返して結局何のためにやるんだと動機がはっきりしないまま、うん、やることが目的になってる、そこのせめぎ合いがやっぱ象徴的に出てきて、今日お話を伺ったのもやっぱそれ知らなかったですけれども全然よく見えませんよね、いくらお金使って何のためにやるか。結局はね経済主義なんですよ。だから地元で産業をね自立してくださいって言ったらね、じゃあ漁業だって、漁業はするには港湾が必要だと、そういう話ですよね。だからもう漁業 もうみんなやめちゃうと、うん、もう船はもう本当ベカ船みたいなのでもね、うん、そのビーチから出てくる船だけでいいですそれでいいんだよ、ね、いうふうにするのはしたらね、もちろん所得はめちゃくちゃに下がるわけですよ。で所得は永遠に上がらないわけですよ。だからヨーロッパはどうしてるかというと僻地手当ですよ、ね、はいはい、地域に合わせて補助金を出してるわけですよ。それでその豊かなテレビで小さなイタリアの物語ってのやってますよね。イタリアのちっぽけな村がねもうどんどん若者が戻ってきて豊かになってる、それはそういう僻地手当みたいなのがあるわけですよ。ですからこれだったら海浜手当とかね離島手当っていうのを厚くして、そして別にねその大型船舶なんか入れなくても本当に 2,3 人のね小さな船でこうずっと生計ができるようにすればいいわけですよ。だから国家プランが何もないままだね、高度成長期に作られた国家プランがようやく奄美大島まで到達しました。そんな形になってるからやっと俺らの時代が来たみたいな、そうそうそう、バブルもなかったみたいな。いやはい、須藤さんがね前に言われたね、なんですかね、つまりこの何をやってもとにかくやってるっていうことでさえあれば土建屋さんは儲かってそれで生活ができるんだという、そのための、まあ、工事のための工事ってねさっき話で出ましたけど、その問題だと思うんですよ。でねそこら中にそれあるのね。でどうなんですかね、土建屋さんってのは多すぎるんですか。そうなんですよ、はっきり言ったらね。だから僕は民主党政権がね、コンクリートから人へってやってもうボロクソに叩かれましたよね、全てのメディアから叩かれたわけですけども、それで結局、まあ、12年に民主党政権崩壊するんですけど、その時にですね正月の合宿交換会があったんですよね、そして、まあ、僕らはもう議席も失ったし隅っこの方でこそこそと隠れていってたわけですよ、そしたらもうバーッと自民党とかの人が議員が出て壇上にみんな上がってですね、さあ皆さんこれからはもう高齢者に使ってたのはこれからは私たちが使えるようになりますもうそれで拍手がバーッと巻き起こってですね、
だからやっぱり日本は高度成長の時にそういう産業をたくさん作ったわけでしょ、はい、その人たちも生き残るために必死なわけですよ。だからそれはもうどんどん転換していかなきゃいけないんですけど、そこの転換するシステムは全然できてないってことです。それでね、そのアメリカでほら軍事産業がとにかくはびこっちゃって、これをどうにかしないと平和産業をどうやって作り直すかってやりましたよね。ある程度できてて途中まで止まっちゃってるみたいな、そこのところっていうのはこうどうやってこれからやっていったらいいのかって。やっぱり優れた政治家がやっぱり国政を変えなきゃ、そのこんなところで、ね、ガタガタやっててもダメなんですよ国政を変えなきゃければ、ね、でね、僕は最近本当驚いたのは、日本でね、日本は道路が舗装されてないっていうんですよ、うん、でね、世界の主要先進国はみんな舗装率がね 90% とか 100% 近いわけですよ。ところが日本は 60% ぐらいですよ。だからもっと日本の道路は舗装しなきゃいけないと、コンクリートで舗装しなきゃいけないというんです、うんうん、ね、で不思議だと思ったんですよ。アメリカ行ったりヨーロッパ行ったってね、ちょっと田舎行くとみんな暑いでしょ。そうですね、だからおかしいなと思ったら、そうじゃなくて、この統計資料っていうのはね、欧米は舗装されてる道路を道路と定義する。だから 100% なんですよ。あ、ね、舗装してないところは道路っていうのは、だから、ね、まだまだ舗装してないから全然関係ない農道とかみんなも全部入れちゃって、うん、まだ舗装してないところあるからもっと舗装しましょうと、ね、これをね、ずっとその国際比較統計としてですね、ずっとやってるわけですよそんなのがまかり通って、あれは道路じゃなくて道なんだよね、うん、そうそうそう。いやだから同じことはね、同じことはね農業だとそうですよ。日本は農業自あの農業のね自立できないとね、自給率は低いと。低くなんか全然ないんですよ、うん、今ね自給率は 30% だって。それはね、他の国はあの農業やってるのを全部計算してやってるわけですよ。日本はですね、カロリーが出る農業だけやってる人は農業とやってるわけですよ。だから米作ってる人だけだから、全体から言ったら低いわけですね。普通のその野菜作ったりごぼう作ったりですね、大根作った人も入れたらですね、日本は 60% くらいでね、ヨーロッパとほとんど変わらないんですよ。でもこういうふうに自給率が低いということでね、それであの農家には手当てができてね、そしてあのもっと農業を一生懸命やりましょうっていう市民団体にもお金が出ると、こういう形になってるというね、やっぱりこの根本のこの国の在り方をね、やっぱり作り変えないとね、やっぱり先進めないですよね。まあ、ですからこう現場でこう食い止めて頑張ってるこの活動はこの活動で非常に貴重なんですが、これを束ねて国を動かす力に本当に持っていかないといけない状況。そうなんですね。だからもうあちこちで同じようなことが起こってるんですけど、やっぱり最近大きく変わってきたのは、80年代の中ぐらいまではこういうことが起きると、そのまあ最先頭に立つというか、あの運動の中心はやっぱり地域住民だったんですね。で今は移住者か、移住者とそれからあのまあ私のような環境活動家が反対しなきゃいけない。でこれあのやっぱり本来の地域の住民の方たちが高齢化ということもありますけれども、やっぱりその自然から物をいただいて暮らしてたっていうのがこうあったわけですね。だから自然破壊イコール生活破壊だったんです。でも今何でもお金出せば買える社会になった時に、あのまあ自然に頼らなくても生きていけるっていう、すごい大きな勘違いをする社会になっていくわけですよね。でそれがやはりその自然との関わりを持たなくなるということがね、あの今のこのコンクリートで固めていく国の方向性が地域に出てくると、まあ、道路が便利になって、車隣のお兄ちゃんに出してもらえば行けるしっていうようなね形に、まあ、なってしまってるのかなっていうのはもうあちこちで起きてるので痛感してます。うん、だから自然との関係を取り戻すって言ってもそれはやっていかなきゃいけないんですけど、まあ、工事はもう本当に明日来るかもしれないし、ね、はい、いつ来るか分かんないっていう状況なのでね、やっぱりこれは多くの人があの人事だと思わず、そういうとこを守ることで自分たち の, その国土のポテンシャルを守るというか、そういうものとして、で例えばあの奄美信用金庫なんかはあの奄美信って言われてるんですけど、もうそ土建にしかお金出さないんです投資。もうこういうのどうにかしなくちゃいけないですね。お金流れるとみんなやっぱりそこだけは潤っちゃうので、おいしい思いができるっていう思い込みが、うん、激しすぎますね、うん、これだから失ってから後悔するの繰り返しでしょ。そうなんです。失う前になぜ気がつかないのか、はい、じゃあもう奄美一層全部コンクリートの下にしてしまって、うん、さあそんなところに観光でお客さんが行くかってことですよ。来ないですよね。来ないですよ、うん、もうそうなんですよ。それだったらまだあのあれですよ、紫外線 の, あのシャワーかなんか浴びてる方がいいですよ
本当に本当です ね, ね丸山さんこれいやいや僕はだからねあの、まあ、実際またここでそういう話しちゃうのはあるんだけど、はい、いえいえあの私は要するに、東京外環道の、はいまあ、真上というかね、はい、その路線のところにあってその要するに例えば裁判所は止めろと言ったわけですよね、うん、ところが工事はずっと続いてるんです他の工事が、はい、でそうするとどういうことが起こってるかというと結局のところその工事をやめるわけにはいかない人たちがいるということなんです、うん、やめる人たちやめることはいかない人たちというのは簡単に言うと国交省とそれから東日本ね、中日本の高速道路会社なんだけどつまりそういう構造ですよねそれ何やってるかというとねあの陥没がまた起きちゃいけないっていうんでね毎日24時間ぐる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 回ってるんですよもったいないと思うんだよねそういうまあことをやるそれから測量してますよただ測量の結果は僕らに教えてくれないですね毎日 朝と夜夕方とやってるんですよねだからじゃあ何のためにやるのか何年かかってやるつもりですかね僕分かりませんが、おそらく僕らが生きてる間にできるのかなって本当に実はそう思ってるんですがでもやめると言わないやめると言わない、ね、お金かかっちゃってかえってマイナスじゃないですかって僕は言うんだけど、はい、そうじゃないんですねつまりやっぱり一回決めたものはそうやらないといけないっていうことになっているらしいんです、うん、つまりそれは地下に高速道路を作るってことを決めてで、高架で作ろうと思ったら反対されてねで とんでもないって言うんで住民のっていうかね自治体もみんな反対したんですよねその当時はでところがそんなんじゃなくて地下開発をやろうっていう話になってきて地下にこの大深度地下というのを作ればね上に住んでる人には関係がないとそういう、まあ、法律を無理やり作っちゃったんですねその結果はどうなってるかっていうとその地下を掘るっていうのは始まってしたところが上に影響がないどころかね上に影響があるんですよね振動があったりいろいろ40メートルじゃダメだってことなんだけどね簡単に言うとでしかも住宅街なんかでやっちゃいけないんですよこれ、うんうん、そうじゃないところでやればまあね少しは大丈夫かもしれないと思うし実際に海底トンネルなんか成功してますからね、うん、それはまあこう失敗してもすぐ修復すればできるところが住宅街ですからね住宅街で陥没が起きたらこれどうしようもないじゃないですか本当にだからこれはまずいって止めるしかないんです本当に言うと、はい、まずいって言って止めるかあるいは、本当にもう そこでどうしても作らなきゃいけないんだったらその上に影響がないようにね上を全部取っ払ってやるとこれしかないと思うんですよ僕は第三の道ってなかなか難しいなと思ってところがそういうことに思いを致さないというか、そうなんじゃないですかって僕はいろんなところで言ってんだけど、うん、まあね誰か一人住民が言ったって聞かないっていう話なんです簡単に言うとで同じようなことが例えばね辺野古の基地であるじゃないですか辺野古っていうのがね本当にあそこに必要なのかどうかっていう議論がいっぱいあってアメリカの中でもそれはもうちょっと違うんじゃないかっていう話になってきてる、はい、でそういうふうになってきてる時にこれ何十年かかかってやるって言って延々とやってるわけでしょしかも法律をなんかこれも裁判所がね危ないってつまり一体何かした県がですねの方針についてですね行政訴訟が出たり何かしたのにもかかわらずこれも延々とやってるわけです。でこれ何でやってるかってまあね実際、まあ、なるほどと思ったんだけど本当にそれはそれをやっていることが必要なんだからなんですよね工事のための工事ですよ本当にそういうこう世界がそこら中にあってでまあその中でこう自然も当然いじめられるそれから住民がいじめられてるわけですねまあ僕らの場合でいうと辺野古の場合でいうとやっぱりこれも自然がねいじめられてるし、うんね、本当に日本の何ですかね政治にとってそれがいいかどうか政治というか日本の例えばまあ防衛でもいいですよ防衛にとって本当にいいかどうかっていうことの検討もろくにないままに延々と続くというかね、うん、そうそうだからね結局ねもうたった一つなんですよ、はいね、
もう一つだけ、一つなんですよ、すごく難しいけど、たった一つだけ実行すればいいんですよ。利権政治をやめるということですよ。全てが利権になってるんですよ。それで官庁のそういうその道路作ったりする人もね、それもやがてその自分が天下りできるからね、そうやってるわけですよ。で全てみんなが利権を求めてって、それでその経済成長の時はそれでもパイが大きくなっていくからみんなが豊かになりましたっていう話だったんですよ。ところがこう経済成長がなくなってどんどん縮小してくるときにね、まだみんな利権にベースを利権に置いた行動を取るから、それはうまくいかないわけなんですよね。ですから例えば官庁であればね、もうその例えばもう一切もう天下りをしちゃいけないと、もう関係ある職には一切ついちゃいけないと言ったらね、それだったら自分もねそういうもんじゃなくて、もうありとあれ、まあ要するにベストと考える政策をやりますよ。しかしそこに僕はひょっとしたらここへ天下りできるかなと思ったらね、もう歪んできちゃうわけですよね。だからやっぱりね、その政治行政と政治両方ですけども、もうともかく利権と政治政策とですね、一切こう関係ないように切り離すと、それはやっぱりもう精神革命ですね、日本人のね、うんうん、そう思うんだよね。精神革命っていうかね、まあ、一種の昔はちゃんとあったような倫理みたいなものがね、なくなっちゃってるんじゃないか、はい、僕だからその、ね、お役人にも話すんですよ、そういう話を、うん、あなたは本当にお役人として、あるいは心工事の責任者とそういう担当者としてこれが必要だと思いますかってね。つまりどうしても必要だって言うんだったら僕を説得しなさいって言うんだよね、早い話が。そういうことがなければね、で誰も信用しないじゃないですか。あの人はあの人の立場だからしょうがないんだよっていう世界で全部生きてるっていうかね、はい、ここはねやっぱ問題にしなきゃいけない、うん、はい、じゃあ一旦、1分間のお知らせを挟みまして最後にこの問題のまとめに入ります。ではすいません、ちょっと待って、いやすいません、どうも。カワウソくん、丁寧に洗うんだよ。手洗いキュキュキュ、東京新聞。ホットウェブで検索。こんばんは、内田誠です。こんばんは、内田誠です。アロハ内田です。うちのデモクラジオ、今日も、午後8時から12時までの2時間、お付き合いください。ゲストをお迎えしております。アーサー・ビナードさんです。トマラキコさんです。よろしくお願いします。よろしくご一緒に2時間をお過ごしくださいませ。東京新聞は家計に優しいって聞いたけど。カッパ君は浮いたお金でハワイからお取り寄せしたんだって。ハワイ。ちょっと。家計に優しく東京新聞。お申し込みはこちら。毎週土曜日午前11時からお送りしておりますデモクラ TV 本会議、加徳浜の、砂浜を守るという問題で、最後に坂田さんに、ちょっとまとめていただきたいと思います、はいはい。まあ、皆さんからもいろんなご意見がありましたけれども、やはりその公共って何なのかっていうことを考え直さなきゃいけないと思うんですね。公共って国のものとか県のものとか町のものじゃないわけですよね、うん、私たちのものですよね、はい、でそれは自分たちのものだからやっぱり大事にしていく、あるいはみんなで共有しながらシェアして使うっていう意識がやっぱ生まれてくるわけですね。そこが完全に欠落していて、公共っていうとなんか国の管理とかね、そういうふうにことごとくその本来であればかつてみんなで、その地域共同体とかその人々が共同で管理してたコモンズっていうものをそういう意識を失ってしまっていることが、まあその地域のね、あえて彼らはガイドなので、まさにあの自然がないとやっていけないわけですね。そういう人たちは頑張るけれども、他の人たちがやっぱり無関心になってしまうのは、そういうコモンズという意識、みんなのもの、自分も使うけれども他の人も使うとかね、やっぱりそういう場所がどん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 なくなって、全てが誰かのものということは自分のものではないみたいになってしまっているのが根本的な問題なのかなというふうに、
まあ、聞いてました。でだからやっぱりその公共意識を取り返す公共事業って本当は何なのかっていうことをね、もっと自然に戻していくとかいろんなことがやれると思うんですね。やれる時代になっているにもかかわらずそこに踏み込めない今の日本の行政の在り方っていうことが端的に表れているので、ここを守れるということはものすごい大きなこう希望なんですね。自然が単に守られるっていうことだけじゃなくて私たちの在り方を守っのこう考え直すそういうチャンスを守っていくっていうことになると思うので、ぜひ皆さんに支援をしていただきたいと思ってます。はい、クラウドファンディングはこれ、はい、インターネットでアクセスするときには家督の、自然を、ま、あごめんなさい、例えば検索エンジンで検索エンジンで家督護岸問題クラウドファンディングとか家督の自然を守るって入れて、はい、クラウドファンディングクラウドファンディングでも出ると思います。他にないので出ますよ、ね、うん、出ると思います。はい、はい、ぜひですね探していただいて、まずはその中で説明されていることをしっかり読んでいただいて、はい、ご賛同いただけるときにはもうバンバン、支援していただきたいと思います。よろしくお願いします。さあそれでは、続いてウクライナ問題参りたいと思います。ウクライナのゼレンスキー大統領は16日ポーランド東部に着弾したロシア製ミサイルについて我々のミサイルでないことに疑いはないと訴えました。ポーランドや NATO はウクライナが発射した地対空ミサイルの可能性が高いとしていますが、ゼレンスキー氏は証拠を求めるよう示すよう求めています。またメディアに関する全国世論調査の結果によればロシアが侵攻したウクライナ情勢に関心があるとの回答が 88.4% に上り、関連した報道では日本経済や暮らしへの影響を知りたいが 81.0% に達しています。一方でフェイクやプロパガンダが横行し真実が見えにくいが 59.0%、 欧米の報道を流し独自取材が少ないが 41.4% と厳しい意見も多く見られています。ウクライナ情勢の情報入手方法については複数回答で周囲が民放テレビで 79.7%、 次いで NHK テレビが 65.9%、 ヤフーなどポータルサイトが 34.4%、 そして全国紙新聞が 33.8%、 地方紙新聞が 22.2% と続いています。混迷の続くウクライナ情勢を須藤さんに伺いたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、いやそこでね今日本人もねやっぱり、メディアが主要メディアが流してるのはおかしいんじゃないかとインターネットでねウェブで流れてくると随分違うねというふうなやっぱり皆さん考えて、まあ、感じられるようになってきたということですよね。もう本当に例えばその NHK とかねそれからはまあ主要新聞紙ですよね見るとロシアはこうどんどん負け続けて、ついにドニエプル川も追い払われちゃってですね逃げちゃったという、それで、攻め込んだけどどんどん逃げられちゃってそのまま、今度はウクライナ側がねそれを取り返すんじゃないかみたいなそんな炎になってますけどね。結局は今起こっているのは、まあ何て言いますかね、株で言ったらその利益確定売りみたいなね、要するにもうプーチンとしてはもうやれることは利益は取ったわけですよ。もうほとんどその主要なその作戦目標は達成できたわけですよね。ですからそれを確定しようというところで、まあ要するに守りきれないところをずっとな奥に入ってきてほとんどロシア系住民じゃないほとんどロシア系が住民が住んでないところまで取ってたってしょうがないわけですから、それからずっと引いてですね自分たちが絶対守らなきゃいけない、しかも守れるというところまでですね後退して、まあ、共闘保護を築いているというところですね。それからこのヘルソンという、まあ、その都市をその、まあ、奪い返したなんていうわけ言ってるわけですけど、はい、奪い返したってそれは川が真ん中に流れてるから川の西側をですねそのもうから撤退したと、そこでは守りきれないわけですから川のこっち側に来て共闘保護を築いているというわけですね。でこれは撤退も含めてですねそれはロ
シア側とウクライナ側、それはその直接であれ、あるいはアメリカを経由であれですね、ある程度こう話し合ってやってるわけですね。例えば撤退するったって大変でですね、撤退するときにはそれ撤退するときは一番弱いわけですから、急に攻められないようにもう命がけのその狙撃兵なんかを残してやるわけですね。まあ、そういうことはないわけですよ。で急に向こうが攻めてくるわけですから、うん、そしたらもうその対戦性地雷をたくさん埋めてね、その突破しないようにするわけですよね、一応ね。しかしそうじゃなくてスーッと入ってくるということは、やはりある程度こう話し合いが進んでて、ここの線でここの線までは明け渡しますねと、うちはここは守らせてもらいますと、こういうですね、まあ、ことが話しされてるっていう可能性はあるということですね。ですから今こんな情勢がどういうふうに変わってきてるかというとですね、今ここで重要なのは、まあ、ゼレンスキーはですね、もう自分の国土を失って取り返せないということが明らかになったわけですよ。で今ロシア側が占拠しているのはですね、大体ウクライナの 15% ぐらいの領土なんですけども、それによってクリミア半島へ のクリミア半島への半島部分が全部ですねロシア側になってしまって、うん、まあ、今までクリミア半島で言いますが、クリミア島みたいな島みたいなもんだったんですけど、今度はクリミア半島にまさになって、それはもうソ連領になったと、あ、ロシア領になったというところですね。ですから そしてそこにザポリージャ原発っていうのがあって、これは、ウクライナのですね全エネルギーの4分の1から5分の1を供給してたところですね。それからそのマリウポリっていう有名な港湾都市があって、そのまあアゾフ連隊なんかが押さえてたところですけど、それも取ってっていうことは、大体ウクライナ経済の3割ぐらいをですね、実はもう奪い取ったってことですね。それがいいことではないですよ。しかしプーチンとしては一応その目的を達したわけですよ。じゃあゼレンスキーはどうするのかというとですね、やっぱり押し返さなきゃいけない、押し返す能力は全くないんですよ。このロシアの撤退だってゼレンスキーやウクライナ軍がやったわけじゃないんです。ウクライナ軍はもう7割がですね損耗しててですね、その反撃する力がないわけですよ。じゃあ何を期待しているかというと、それは NATO に攻めてきてほしいというわけですね。ですから NATO にNATO がなんとかこう攻めてきてほしいということで、2つ、まあ、1つやったのは、まず汚い爆弾、要するに核爆弾を使おうと、ロシアが使おうとしてるから、それは気をつけてくださいと言って、実際やろうとしたんだと思うんですよね。しかし、それは他の国がみんなやめたと。もう1つは、まあ、今日2、3日前に起こったですね、まあ、ロケット砲をポーランドまで撃つと、ポーランドは NATO ですからね、そしたら NATO の その集団的自衛権の下では、ポーランドが攻められたんだから、NATO が攻め返すということになるから、ポーランドは必死になって、そんなことはありませんと。これはそのロシアのミサイルをですねウクライナ側が迎撃しようとして、それがフラフラと落ちてしまったんですという話で、みんな話を一致させてるわけですね。だけどみんな言ってるのは、みんなおそらく言う、まあ、口では言わないけど、みんな思ってるのは、このポーランドへ着弾したロケット弾はですね、これはゼレンスキーが撃ったんだと、これはもうみんなそう思いますよ。でともかく NATO に入ってきてほしいと。でそのゼレンスキーが期待することはですね、なぜかというと、これは日本で全く報道されてないんですけど、これなんですよね、はい、これなんですよ。これちょっと映していただけますか。これはですね、エアボーン、これスクリーミングイーグルっていうですね、叫んでいる鷹というシンボルですね。これは101空挺師団、アメリカの101空挺師団、ノルマンディー上陸作戦の時ですね、最初に飛び込んできたアメリカ最強 の軍隊が101空挺師団なんですね。でこれが実はローマに行ってるんですよ。でウクライナ国境とその5キロぐらいのところにいてですね、で連日大演習をやってるんですね。ですからこれはよく分かりませんけど、ほとんど報道されてないんですけど、これは CBS とかそういうところではみんな報道されているんですよね。でところが日本ではその専門家がたくさん出てるのに、これを言わないわけですね。でこれは実際今4700人と言われますけども、でウクライナじゃなくてルーマニアとですね、それからあとドイツと、そしてポーランドにアメリカの軍隊がこういるわけですね。ですからそのゼレンスキーとしてはですね、もうヘルソンの全土のヘルソン、あるいはザポリージャも含めて奪還するにはね、 NATO に入ってほしいと、なんとか NATO に入ってほしいと。で NATO は実際ここまで来てるわけですよ、うん、ここまでウクライナのですね、国境のルーマニアまで来て、それで連日演習をやってですね、演習は実弾でやってると言ってますね。ですから本当に即戦力で、要するに数時間で戦闘に参加できるというところまでですね、空挺部隊が来てるわけですね。ですから、まあ、ゼレンスキーとしては
まあ、なんとか NATO に入ってきてロシアを追い返したいと、うん、それでなければ今の国境、あの今作られた国境線ですね、要するにドニエプル川のそれからザポリージャ原発も入って全てロシア領になりましたっていうあの地域がこう確定してしまうという、まあまあ、恐れがあるんだと思うんですね。でここで分かったことはね、結局そのこのこれ第一空挺師団、これ10月の終わりですけれども、同じ頃に例 の、 あの核弾頭とかね、核戦争の脅威という話がありましたよね。そこで要するにロシア側とそのアメリカ側が話し合うわけですよ、うん、ということは我々はね、その核戦争になっちゃいけないから、ロシア側とそれからあのアメリカ側が話し合ってるねと言いましたけども、まあ長年これをこういうのを見てきたものからすればですね、おそらくこの核戦争というのが一つ の不調っていうかな、キーワードになってて、うん、核戦争と言ったらですね、お互いに水面下で話し合いましょうねというそのサインだと思うんですよね。ですからあのたちまちですね、アメリカ国防省とそれからアメリカ の、 あの代表とかですね、まあ、水面下で話し合って、まあ、この線で決めようねって、でこの線まではもうゼレンスキーに戻してあげて、この線で第二の国境線を、まあ、とりあえずは作ろうねということで話し合いができているんじゃないかなと思いますね。で戦争っていうのはまあ、日本はずっと経験してないから、戦争っていうのは殺し合いで戦ってばかりいると思うんですけども、もうほとんどの戦争ですね、戦争をやってるのと同じレベルでですね、和平交渉もやってるんですね。いろんな形でもう必死の和平交渉がやってるんですね。ですからその、まあ、この一時期そのダーティーボンブも含めてね、要するに核戦争の脅威なんていうのはありましたけれども、それは核戦争の脅威ということでこう挙げておいたですね、まあ、その背景でその要するに直接交渉がかなり進展していると、そういうふうに思って間違いないと思いますよね、はい。まあ、進展させてほしいですよね。進展させてほしいですよね、うん、もうこれはここしか、これでここでですね、まあ、涙を飲んでね、早く国境線を確定するしかないんですよ。このままやっていったらですね、ウクライナにはエネルギーが来ないわけでしょ、冬もね。それでだからどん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 その経済も苦しくなってくる。で来年 の農業国なのに作付けもできないということになれば、もうどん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 この悲惨な状況というのはこう先へ続いていくわけですよね。ですからやはりここはもう本当に、まあ、これまあ、ゼレンスキーにそんな能力はあるととても思いませんけれども、その周辺国としては NATO 周辺国としてはですね、もう早くこの辺で手を打って次のステップに行ってほしいと、そういう気持ちがあると思いますね。田口さん、はい、国際的に経済にものすごく影響を与えているわけですよね。なんかお金の流れとかそういうところから見て何か見えるところありますか。お金の流れ、まあ、このロシアがウクライナに攻め込んでもう2月24日からですか、9ヶ月ぐらい経ってるわけですけれども、結局膠着状態になっちゃった。短期で決着しなければロシアが結局不純な動機で現場の士気が低下して戦略性のない展開やったってことで、一方でまあ、ウクライナは攻められた方なんで無理やり頑張って抵抗してる、さっきおっしゃったように核兵器が使えないで、欧米からのやっぱ軍事支援がやっぱ相当効果的に効いてるってことで、まあ、9ヶ月も経ってしまったお互いに本来なら横綱と幕下ぐらい の相撲なんでしょうけれども、膠着状態で決着しないってことはこの状況がしばらく続く。今おっしゃったようにその農業生産だとか現地周辺中心にやっぱ経済停滞当然起きるわけですから、ヨーロッパの地政学リスク、中国とかアメリカとか比べてもですね、一番今そういった意味では地政学リスクが高い上にお金が入ってこないという意味でのヨーロッパの投資環境は非常に相対的には厳しい状況が続くと思います。はい、丸山さんいかがでしょうこの問題。まあ、僕はねだからそのまあ、一喜一憂するなっていうふうに実は言いたいんですよね。おそらくそのだからポーランドに起こしたそのミサイルがどうだったのかなっていうふうに思うんですが、撃ち落としそうとしてそれが失敗したのかね、あるいは本当に間違ってあそこに落ちちゃったのかね。でもまあ大体アメリカがあれだけ早くですね言ったことを言うともうちゃんと見ててね、でこれはそういう間違いなんだということはもうはっきり分かって、でだからバイデンはすぐに言ったでしょあれ、はい、非常に早い段階にね、
だからそういうまあことなんだろうと思います。でそうするとですね、どういうことを、まあ、ちょっと僕がすぐそういうふうに考えちゃうんだけど、本当にそのウクライナの情勢をこう言ってね、日本ではやたらにもういろんなことを軍備強化しなきゃいかんとかこの後に出てきますけど、そういうことを盛んにこう言ってるけどね、ちょっととんちんかんだと思うんですよ本当に。例えば今の話で見てもじゃあ北朝鮮がミサイルを撃ってる、ね、撃ってますよね。あれものすごく計算してちゃんとあの海に落ちるようになってますよね。あんま間違ってこっちに落ちてこないじゃないですか。だからさっきその、ね、あの言われたみたいにあのゼレンスキーが撃ったのかもしれないですよ本当に。そうですね、まあ、そのぐらいの、まあ、技術から言うとそんなに失敗するもんじゃないっていうことで言うとね。でそういう話を考えるときに、だからやっぱりね、僕たち本当にそこでね、あの何をやるかって、今必要なことは何かっていうと、やっぱり本当にこの何とかして話し合いを進めて、あの秘密でも何でもいいですから、きちんととにかく止めるということにね、日本政府は集中すべきだと思うんですよ。そういうことを言えばいいんです本当に。なんかまあそのなんですか、 G20 かなんか出てこう慌ててなんかいろいろバタバタしたけど、そういう問題じゃないってことですね。で本当に日本の場合も何が大事かっていうと、今これだけで毎日毎日そのこの東北の新聞見るとね、本当に毎日こうなんかこの一面トップでミサイルの話が出てくるわけですよ。でそんなバカな話ないんでね、実際そんだったら何を しなきゃいけないかって、やっぱ政府がやんなきゃいけないこと、あるいはあの都道府県のあれでもいいんですよ、知事さんだって立ち会っていいんだよ。でみんな揃ってね、本当にね、北朝鮮と話をしますって、な危ないことをやらないでくれよと、あのおことのなんていうか実験は構わないけど、もうちょっとうまくやれたらね、まあ、なんかいろんな言い方あるじゃないですか、ちゃんと通告してからやらないとね。つまりそういう話ぐらいのことをですね、外交交渉でやるのは当たり前なんですよ、この話。だからその今核の問題について言うと、こっそりそのベースをやってるだろうと本当に信じたいけども、つまりそういう話がね、やっぱり日本のと北だとかそういうところにないっていうことがね、もう本当にね情けないというか、困ったことだと思ってますけどね僕は。坂瀬さん、はい、人類がね未だにこの武力から卒業できないという問題、はい、これ